どうも中田敦子です。さあ、今回のテーマが妻、彼女のトリセツということでですね、女性脳と男性脳という視点からですね、女心を分かっていこうというお話でございます。もちろんこの動画はですね、女性の方が見ていただいても、女心分かんないのって男性ってそういうことがあったからなんだって。私の彼氏が、私の旦那が気が利かないだけじゃないのねということが分かる動画になっております。ですし、男性陣にはですね、そんなこと求められたの道理でうまくいかないはずだということでですね、パートナーがいない方にはパートナーを見つけた時のために、そしてパートナーがいる方にはね、それが結婚を考えているのであれば結婚のためにも、結婚しているのであれば今からのためにもですね、まだ遅くない、まだやれることはあるということで、全年齢の全性別、男性の方、女性の方、いろんなジェンダーの方にですね、お届けしたい、男性の女性の話でございます。もちろんちょっと主語が大きいですから、男性女性だけじゃないよね、ジェンダーはっていうお話もありますし、私男性ですけど、ちょっと男性脳のお話ちょっとピンときませんねという方もいれば、女性なんですけど女性脳の話ちょっとピンときませんね、私は違うんですかなんていう話もあるとは思うんですが、今回はですね、そういった多様なですね、性についてのあり方ではなくて、大括りで男性女性っていうものでこういうトラブルがあるあるだよねというところから、じゃあどう解決すればいいのかというところにフォーカスしていきたいと思います。参考文献はこちら。ありがとうございます。妻のトリセツということでですね、世の旦那さん方よと警鐘を鳴らしていただいた女性著者のですね本なんです。これが面白いんですよ。正直な話ね、私自身今回はですね、皆さんに聞いていただきたい以上にですね、私が助けてくださいという状態だったわけですよね。中田よと。ね。あんないい奥さんもらってて何を言っとるんや。そういうね、気持ちわかります。ね。もちろん子供3人います。ね。彼女ができないよというフェーズじゃないんですよ。もう妻と12年いて、その上で3人子供います。その上で私思いました。女心がわかりません。何を考えてるのかがもう皆目見当がつかなかったんですね。つまりこれはですね、結婚してるかしてないか、彼女がいるかいないか、子供がいるかいないかということに関わらず、男女の間に深い溝があるんじゃないかというふうにですね、はっと思い立ちまして、今回勉強したところですね、非常にこれは使えるぞという手応えを感じました。これは劇的に、これはいい感じに関係が改善できるんじゃないのかと。もちろんね、調子よくやらせていただいてるんですけれども、やっぱりトラブルってのはね、日々ありますよね、皆さんね。どうですか？男性陣に言いたい。女性って理不尽じゃありませんか？ここなんですよね。我々からするとね、理不尽の塊、それがウーマンなのでございます。我々にとってですね、なぜ理不尽かと言いますと、その1、なぜかいつも機嫌が悪い。なんで怒ってるのかがわからないわけですよね。そのなのになんか機嫌が悪いと。で、なんで怒ってるかね、解決に向かおうと思いましてね、なぜ怒ってるんですかと言ったらですね、そんなこともわからないのという方でですね、火に油ですね。はい。キャンプかなっていうぐらいですね、キャンプファイヤーが燃え盛るんですよね。今水かけたんですけど巻きくべたんですかというね、反応になります。その上でですね、バーンとそれが爆発した時にですね、あの時もあの時もということでですね、余罪が出てくるんですよね。何度も蒸し返されてしまうんですよ。ちょっと待ってください。これ違う裁判の話になっちゃってますよねっていうことなんですよね。今回の裁判に関してその罪関係ありませんよねというですね、お話必ず出てきます。あん時もあん時もあん時もそうだったじゃない。あん時もあん時もあん時もそうじゃない。ちょっと待ってくださいね。あん時もで今その似た話っていうので最初の2個は出てましたけど、3つ目からは完全に関係ない話ですよね。もうタイミングも違えば、その話の罪の罪状も違う。なぜ今全部が問われているのか。そういうことありますよね。ザ理不尽。それがウーマンなのでございます。で、我々はですね、解決したいんですよ。もうダメだ、さじ投げるつもりはあります。しかし、ね、わからないんです、何が起きてるのか。そして疲弊するんです。しかしそれはね、あなたの問題でもないし、私の問題でもないと。これみんなの問題だったんですね。実はこれあるあるだったんだよと。
じゃあこれはね、何をですね、解決すればいいのか、何を糸口にね、よすが何なんだと。ここが、ブレイン、脳にあったということなんですね。女性脳、男性脳というところですね、女性脳は、この著者曰くですね、右脳と左脳の連携がですね、太いっていうんですね、女性の脳みそってね。右脳っていうのは結構イメージとかですね、ビジュアルとかね、そういうものをね、司っていて、左脳っていうのはね、言語とかですね、ロジック、こちらを司るんですね。芸術的な右脳に対して、論理的な左脳なんて言われてますけど、これがですね、連携が太い、これが女性脳。連携がやや甘い。これが男性脳って言われてるんですよね。そう言われるとですね、男性脳ってなんかポンコツじゃない？そんな感じがするわけですよね。ポンコツなんじゃないそれって思うかもしれないですけど、これがね、タイプに分かれてるわけなんですよ。いいところもあるんです。この連携が薄いことでいいこともあるんです。いわゆる差なんですよね。男性脳から解説しますと、これはですね、ピンポイントで、キャッチフレーズから言いますと、遠距離攻撃型。ハンタータイプでございます。遠距離に向かって、すごく遠くの目標に向かってですね、まっすぐに進んでいって、目標を果たすぞーという気持ちが強いのは、これ、ハンタータイプなんですね。もうその通りですよね。私たちはもうハンターを呼んで、ね、狩人として、ね、ハンターなんだって言われたら嬉しいですよね。ピンときますよね。そうだと。俺たちはあの夢に向かってまっすぐ突き進んできたじゃないか。少年漫画といえば努力、友情、勝利でございます。努力と友情は何のためにあるのか。それは勝利するためでございます。そうです。勝利というただ一つの目標に向かって少年は邁進し、それを勝ち取ることによって漢字の漢と書いて男になるのでございます。そういう世界観ですよね。ハンターなんですよ。得意としているのが目標設定とそれを解決するということが得意なんですよね。ですから仕事においてもですね、これはどこに問題があるんだ？じゃあどういうふうに目標を設定しよう。ああいうふうにやるぞ。売り上げをいくつ立てるぞ。いけーなんて言ってやるんですね。これ非常に得意です。ね。その上でそのやり方、進め方に至っては論理とか結論優先で進めていきますね。プレゼンテーションなんかもそうですよね。結論から先に言いますと、このプランは成功します。なぜなら3つの優位点があるからなんですね。その1点はこれ、2点目はこれ、3点目はこれ。これによってこのプロジェクトは解決間違いなし。もう絶対成功。そういう話をしますよね。結論をもとにですね、論理を展開していく。さらにですね、男性っていうのはですね、目標に向かうためには戦いもあるわけですよ。ね。ライバル、競合他社、いろんなところと戦っていかなきゃいけないんですよね。もちろん、愛する女性を手に入れる時もですね、ライバルが現れるんですよね。おい、みたいな。お前みたいなやつが彼女に手を出していいとでも思ってんのか、パキャッパキャッというところから始まるわけですよね。バーンバーンね。それはね、時に少年の頃は暴力。そのあたりからそのね、少年の頃は暴力なんですよ。もっと若い頃は脚力でしたよね。あの子に目を引きたい。だから僕は一番足が速くなりたいということですね。脚力。その後中学から悪がもて出すんですよね。暴力。その後から高校、大学に至っては頭のいいやつが有望なんじゃないかということでもて出すんですね。学力。ね。脚力、暴力、学力として次に来るのが財力でございます。うわーなんつってね。ただ勉強ができるだけでもダメなんで、稼いでんの稼いでないのどっちなの？年収はいくら以上、資産はいくら以上なのどうなのなんて言われるんですね。そしてその人生の最後には健康力なんていろいろ言われますけれども、とにかくバトルがポイントですから。バトルじゃ何が邪魔かというと、これ恐怖と不安なんですよ。僕はリングに上がりたくないよって、ダメだよダメだよなんていうわけですね。そしたらですね、戦えないぞというわけですね。信じ、エヴァンゲリオンに乗れと。ダメだよ、僕なんか乗れないよ。ならば帰れ。なんでだよ、逃げちゃダメだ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 。そう。この恐怖と不安に克服することで少年はそう漢字の漢と書いて男になる。そういう世界観なので、恐怖や不安なんというものはですね、微塵も生まれてはいけないということを我々はインプットされているわけなんですよね。そしてそれに対して右脳と左脳の連携が弱いというのも非常に鈍感力を発揮することになりますので、鈍感じゃないんですよ。敏感じゃないわけですよ。敏感なのっていいですけど、敏感肌とかですね、知覚過敏なんていうとですね、痛みに弱いわけですよね。刺激に弱いわけですよね。ですから鈍感であることはいいこともあるわけですよ。つまり男性というのは、女性から見て、もう鈍感な人ね、気が利かないわねというのは、恐怖や不安に強いということの裏返しでもあったんですね。
そういうハンターとして非常に適している脳を持っているのがこの男性脳なんです。じゃあ裏返して女性はどうなっているかと言いますと、これ端的にタイプを言いますと、近距離防御型マザータイプでございます。来ました。半径数メートル以内のことに対して徹底的に目が行き届くという個性があるんですね。なぜならば自分の子供たちに対してですね、生命の安全を保障しなければいけないという強い責任感を持っているからなんですよね。このマザータイプの大きな武器、これはですね、共感と気配りなんですね。あなたの気持ちわかるよ。ね、大丈夫だよ、寄り添ってあげて、その上で寒くない暑くないやってあげるわけですね。それはあたかもこのか弱い生物ベイビーに対してですね、目を見張ってなきゃいけないというね、ちょっとした子供の変化、あれ風邪ひいてるんじゃない、あれ落ち込んでるんじゃない、学校で何かあったんじゃないなんていうことを気づくのも大体お母さんでしたよね。お母さんはとにかくいろんなところに気づきます。そして女の勘なんて言ってね、あれみたいな。あの人最近様子おかしいんだけど大丈夫なんてことね。ドキーンなんてね、そういうのもやっぱり女の勘、直感、半径数メートル以内に関してですね、非常に超能力めいたですね、気配りができるというところがですね、細かい際に気づくんですよ。だからこそ怒るんですよね。どうして髪切ったのに気づいてくれないのってことですよね。男性は遠い数キロ先、もう何だったら数年先の大きな目標に向かって意識が持っていかれてますんで、近いところにはほぼ目線が配れません。なので、髪切ったなんて言ったらですね、2週間前ですけど言われるんですよね。そうか、今日はネイルが違うって言ったら、ネイルは一緒ですってね、靴が違いますとかね。そのクイズ外しまくってるんですよね。クイズ外しまくり、二択外しまくり男こと私、ことみんなということですよね。そういう状態なわけですけども、それがね、非常に女性は敏感なんです。だからあなたも気づくでしょと思っちゃうんですよ。男性は気づかないんです。これね。すごく気づく男性もいるよなんていうのはですね、いや、そういう人もいるなんですよ。わかりますね。そういう人もほとんど気づきませんから。ね。その上で、アプローチの仕方は何か。男性はロジックでしたよね。論理的に考えてプレゼンテーションするわけですよね。結論から先に言うんですよね。そうじゃないです。女性の場合はあくまでエモーション。感情でございます。感情が最も大事なんですね。なので、正しいか正しくないかということよりも、嬉しいか嬉しくないか、好きか好きじゃないか、生理的に無理なんて言葉ありますよね。生理的に無理ってなったらもう無理なんですよ。女性は。嫌ってなったら嫌なんです。それがどんだけああだろうがこうだろうが、なんかわかんないけど、生理的に無理って言ったらもうおしまいなんです。もう取り付く島がありません。それは感情を最優先してるからですね。そので好きか嫌いかが大事なので、男性はですね、会社とか、先輩後輩の上下関係とか、そういうものもですね、ハンターとしてのね、居場所を確保するためにはですね、先輩の言うことは絶対とかですね、組織のことは絶対なんて言うわけですよね。それに対してですね、先輩から誘われた飲み会だからって行こうとするとですね、女性が言うわけですよね。と。断ればって言ってくるわけですよね。いや、そうじゃないんだと。これが組織のルールなんだと。男性はですね、目標達成のためにならですね、基本的には感情を殺すことができるんですよ。目標を達成する。だから感情を殺す。嬉しいも悲しいも怖いも不安もない。ソルジャーなんですね。ですが、だってそんなの嫌じゃないって。ね、言って、もう飲み会なんかやめてよ、私の方見てよ、どっちが大事なの来ました。人生で最も多い二択。何々と私、どっちが大事なの。これに対してですね、ベストなアンサーを出した男性は人類史上まだいないと言われております。いないわけじゃないんですけどね。それの答えが今日明らかになります。いないと思ってましたよね。これに対してですね、ベストな答えを出した人間はいないんだとは思っていましたけど、これが今回明らかになるんですよ。ね。それはですね、感情がメインだから、なんでそんなの我慢してそっち行くのよと。なんでそんなことやってんのよ。理解ができないんですね。さらに、ね、男性から見てですね、女性がいつもですね、何かにですね、怯えたりですね、何かを心配しているのはですね、メンタルが安定してないんだなーって思ったことありません？うちのパートナーはメンタルが安定してないのかなとかっていうんで、不安になることがありますよね。
でもほとんどの女性のメンタルというのはですね、基本的に安定していないもんなんですよ。これですね、要するに先ほどの逆なんですよね。男性は鈍感に作られてる。女性は敏感に作られてる。だから細かい差に気づくし、気配に察知できる。アンテナが高いんです。アンテナが高いことの代償にですね、恐怖や不安には弱いんですよ。これどれくらい弱いかというとですね、男性の4倍恐怖を感じるって言うんですよ。4倍ですか？これとてつもない量ですよ。ね。1.5 倍増量中っていうだけで全然いいんですからね。4倍ですって言われたら食べきれないですよね。ポテトを L にしようかな。どれぐらいありますか？ M の4倍です。じゃあいりませんっていうね。大量すぎるですと。比じゃないんですよ。男性のですね、4倍不安になるっていう。そういう人を目の前にしてるので、不安とか心配に対してはケアしていかなきゃいけないんですよね。我々はなぜ鈍感ですから。ね。つまり、勝利や達成に夢中になりがちな男性と、保護されたいとかですね、生存することに一生懸命なのがですね、これは女性という分け方になってくるわけなんですよ。ほう、なるほどねと。じゃあなんか得意不得意があるっていうことで、どっちがいい悪いじゃないんだよ。ここがまあ重要なんですけども、その上ですね、得意不得意の果てに、何をして欲しがってんのか、これが大事なんですよ。女性に何をしたら喜ばれるんだろう、これをまあ男は外します。男がされて喜ぶだろうなと思うことを女性にやったら全然喜ばれないんですよ。プレゼントに失敗した人、手を挙げてください。はい、全員です。ありがとうございます。若かりしに、いや、今でもプレゼントがうまくいった試しはないんですね。プレゼントがドンピシャで女性に喜ばれた人類というのは未だかつていないそうです。いないわけじゃないんですけど、私の感覚でそれぐらい難しいです。何ですかと。難問すぎます。フェルマーの最終定理をやらせてください。むしろ。そういう感じですよね。そっちの方がなんか簡単そうです。そんな感じ。それぐらい難しいです。ですが、この女性脳の三大欲求。こちらにですね、気づくことができれば、もしくは近づくことができる。そういうふうに言えるわけですよね。いろんな著書の中で紹介されてたものを私がギュッと3つにまとめました。女性の三大欲求。それはですね、まず第一に、これが第1位でございます。絶対にこれをしてほしい。それが先ほども出ました。そう。共感。シンパシーでございます。そうですよね。そうだよね。わかるわかるよ。君の気持ちというやつでございます。ね。男性はですね、本当に共感した時にだけ共感すればいいと思ってませんか？違うんですよね。女性の話というのは基本的に全肯定です。全集中の全肯定の呼吸でございます。これによってしかですね、女性を鬼から解放することができないんですね。禰豆子鬼から戻ってくれと。これも全集中の全肯定の呼吸しかないんです、我々は。もうね、あんなに優しかった禰豆子がなぜ鬼にと。あんなに可愛かったじゃないかお前というですね、パートナーがですね、一瞬にして鬼になるのはですね、この全集中の全肯定の呼吸を忘れた時なんですね。恐ろしいですね。これね、男性がね、やっちゃいがちなのがですね、基本的に女性の話を聞いた時にですね、あ、なるほどと、問題提起されてるんだなって誤解しちゃうんですよ。はい。基本的にね、女性っていうのはね、愚痴を言います。なんでかというとですね、ストレスに弱いからです。非常に不安や恐怖に弱いので、すごく嫌なことがあったらですね、すぐ外に出すことでデトックスしたいんですよ。だから女性の愚痴というのはですね、女性の構造上しょうがないことだと思ってください。愚痴るなんてのは弱い心の持ち主なんだっていうのは、サムライスピリッツのですね、その西郷隆盛殿に任せておけという話なんですね。愚痴らせてくださいと、女性陣には。はい。なのでデトックスさせなきゃいけないにもかかわらず、これポイントなのが、男性というのはですね、問題解決型のハンター脳なんですね。どうしちゃうかとですね、お医者さんみたいにですね、処方箋出しちゃうんですね。はい。こんなことがあったんですよ、なんつってね。そしたらですね、あ、そんなことがあったんですね。じゃあ、わかりました。こういう風にしたらどうでしょう、なんて言ってね、解決策の良かれと思って示したらですね、ブチ切れてるんですね。そういうことじゃないとか言ってですね、あなたに私の気持ちがわからないというわけですね。言ったらね、なんか普通に階段で滑って転んだというわけですよ。そしたら走らない方がいいんじゃないとかですね。その階段はなんか、どういう状況だったのとか聞いた上で、雨で濡れてたんですね。雨で濡れてたら走らない方がいいんじゃないなんですね。でも急いでたんだもんなんて言ってですね、早めに出発すればいいんじゃないですよね。もういいなんていうわけですよね。
転んで痛かったっていう話をもっと分かってほしかったとか言って、分かったよと、中身は分かったよと、理屈は分かってるねと、転んだんだよね、雨で転んだんだよね、そう簡単な話だから分かってるよ、分かってる、そういうことじゃないとかって、もうどうしたんですかって会話してたよねっていう話になるんですけど、これはですね、話の理屈が分かってるんじゃなくて、痛かったと、転んで痛かったんだから痛かったよねって言ってほしいんですよね。お医者さんに行こうなんつってね、スマホでこうやってピッて調べてね、ここがすごくいいお医者さんだよって言っても全然喜ばないんですよ。今すぐ行きなよなんつってね、話してる場合じゃない、今すぐ行けなんつって全然喜ばないんですよね。解決求めてないんですよ。びっくりですよね。共感だけが欲しいんですよ。痛かったよねって。うわー、雨降ってたんだ。ありえないよね。ありえるんですけどね、雨は降るんですけど、完全に味方になってほしいんですよ。共感するっていうことで、痛かったし、雨のせいだ、転んだのは誰のせいだ、誰かのせいだ、もう痛い痛い痛いっていうのをですね、そうだよねって言って寄り添うっていう、これが大事なんですよ。これができずにほとんどの男性が謎のアドバイス、謎バイスをすることによってブチギレられます。はい。これも絶対にアドバイスしてはいけません。これもちろん男性同士とかね、女性同士でもありえるんですけどね、聞く力とかをね、勉強すると大体ですね、共感しなきゃいけないところで、謎バイスをすることによって亀裂が走る。これよくあります。ね。ドヤ顔で謎バイスしてるところで右フックを入れたいというね、そういうところになってくるわけですよね。なので、これ、まず絶対に女性が何を話しかけても共感してください。いやいやいや、共感できないよなんていう人いますよね。嘘でいいです。はっきり言いましょう。共感は正直に勝ります。最優先です。最優先の全工程に全集中の呼吸です。そうしない限り我々に明日はない。それぐらいの警戒心を持って女性が言葉を発したら共感してください。いいですね。共感以外はしなくていいんです。あなたの意見は聞いてないんです。正直なことを言う必要すらないんです。嘘をついてください。ライアー、ライアーです。ライアーゲームが始まったんです。我々人生最大のライアーゲームがこれから数十年、棺桶に入るまでライアーゲームが始まってるんです。それが共感し続けるという優しい嘘。これでございます。その次に難問は続きます。一大欲求目でもいきなりちょっと待ってくださいよと。理不尽じゃないですか。全てにイエスマンになれということですが、男のプライドはどこに行ったんですかというところでパニックになっていると思いますが、お黙りください。まだ問題を解決していません。二大欲求目いきましょう。二大欲求目はこちらです。察してほしい。Impossible。Impossible。一大欲求目はものすごい頑張ればできるかもしれないといった我々の心を今粉々に打ち砕いた欲求、それが察してほしいでございます。はい。これはですね、なんでこうなるかと言いますと、女性はですね、察する力がめちゃくちゃ高いんですよ。はい。先ほど言った女の直感とかですね、周囲、数メートルにですね、ものすごいですね、差異に気づくんですね。あれなんつって。あの人髪型変えてる。あの人ちょっと困ってる。あの人焦ってる。赤ちゃんがちょっとね、なんかちょっと辛そうにしてる。子供がなんかこぼしてる。ね。全部気づいてる。そんな中であれしなきゃいけない、これしなきゃいけないってなって察してるわけですよね。気配りできるんですよ。次はあの人こうしたいだろうからこうやろう。あの人こうしたいだろうからこうやろう。そういうですね、察してほしいというのは、察せれるからこそ、あなたもやってねということなんですね。ところがですね、女性から見ると男性ってのはですね、基本的にもう止まって見えるんですね。もう完全にディオにやられてる状態です。ディオにやられた歌教員よろしくですね、もう何にも動いてないんですよ。お前動けと。そして我々はついにナイフを向けられるんですね。大量のナイフを投げられて、ジエンドという。我々も断末魔を残すことすらできないということなんですよね。なんだ男どもはと。動けと。ね。なんでこんなこともわからないやと。怒るとですね、こう言うんですね、男性はね。いや、言ってくればやりますやんって。でこれがですね、女性をブチギレさせるんですね。言ってくれればやりますやんは二度手間です。ルンバですかって。
プロンプト入れなきゃ動かない。チャット GPT4 オムニですかって。オムニぶらないでくださいねって。人類、自分で考えて動きなさい。言われるわけなんですけど、同類ではないんですよ。我々は人類なんですけど、同類ではなかったんですね。men。はい。men なんですね。ジェントルメンではないかもしれませんけど、menではあるんですよ。そのmenとしてはですね、ちょっと気づけないんですね。何が起きてるのか。正直ね、感覚的にはですね、悟空とベジータのね、戦いを眺めることしかできないクリリンと言っていいでしょう。震えながら、あって言ってます。女性同士の気配りの試合を我々は震えながら、って言ってますから、ぜひ女性にはですね、やることを言っていただきたいんですよ。諦めて。ですがこれは女性向けの動画ではありません。思い出しましょう。これ男性向けの動画です。察してほしいということを思ってます。はい。なので、これはもうね、ここは修行です。はい。反対で言うとこの行を使うんですね。凝視するんです。全集中で女性を凝視することによってですね、何をしてほしそうかなっていうのをせめて考えていく。これが大事なんですね。なんでかというとですね、察せれるかどうかで女性は愛を測ってます。はい。ここがハンター試験だったんですよ。ここが試験だったんですよ。今まで我々は容姿を磨いたり、精神的タフネス磨いたり、筋トレに励んだり、勉強頑張ったり、仕事頑張ったり、お金稼いだりしてましたよね。はい。それは一切評価にほぼ入らないと言っていいでしょう。女性が評価している愛の力というのをですね、察してくれてるかどうか、これです。察してないってことは興味がないことですね。はい、ありがとうございました。好きじゃないんですね。もう私のこと好きじゃないんですね。はい、本当に私の王子様来てください。会いたくて震えてますってことなんですよね。どうしたのと。どうしちゃったんだよと。何なんだよと。その超能力テストが何で行われてるんだと。聞いたことも見たこともない超能力テストで愛を測られるんですね。察してくださいとかですね。これよく俺見たことあるとかね、 ESP カードじゃんって思うんですよね。星とか波とかハートのマークが書いたカードをですね、超能力のある子供たちが引いていってですね、君は目線があるとかですね、アキラみたいな施設に連れてかれるんですよね。それでね、アキラくんは来たよとかですね、壁をミシッて円形にへこませるっていう、そういうあれですかって思うんですけど、違うんですよね。女性は持ってる能力なんですよ。男性は持ってないんですね。なので鍛えましょう。これに関しては。はい。全力で察する。なるほどねと。基本的に半径数メートル以内に目線を戻す、意識を戻すことによってですね、次は何をやってほしいのかなと。ぼーっとしてないで運んでよ。みんなの分もよそってよ。ね。おむつ持ってきてよと。予約しといてよと。すごいです。大変です。どれだけ会社で役職が上だろうが何だろうが関係ありません。もうとにかくもう研修生。ずっと超能力研究所の研修生なんですよ。察するという超能力研究所で完全に研修生扱いなんですよね。何ですか？何をずっと言ってるんですか？何をずっとっていう。わからないんですよね。はい。これをね、ぜひ頑張っていただきたい。察してほしいんです。聞いちゃダメっていうね。前世紀の金ちゃんみたいな感じですよね。金ちゃんどうしたらいいんですか？聞いちゃダメって言われますからね。アドリブでやってって言われますからね。アドリブでボケなさいっていう。そんな時何をするのとか言われて、何をすればいいんですか？聞いちゃダメって言われるわけですよね。なんかやりなさいと。ミスって覚えなさいっていう、すごい厳しいフレンチのシェフみたいな感じですね。一切教えてくれないからもうスープの味をこう盗むしかないっていう。はい。ありがとうございます。そして三大欲求目があるんですよね。もう完全にもうその耳から血が出てると思いますけど、男性の皆さんもね、まだ動画を閉じるのはやめてください。いいですか？動画閉じたらそこで終わりですよ。こんな脅す動画ある？動画閉じたらそこで終わりだぞっていう。ここで諦めるのか？ここで動画閉じたら二度と歩み寄れないんだ、異性に。最後まで見るしかこれないんだよ。
男にはこの動画最後まで見る以外の方法ないよ。動画見る、実行する、それだけ。そうすることでしか達人にはなれないよ。よろしく。3つ目がですね、ねぎらってほしい。こっちのセリフです。ごめんなさい。これ、こっちのセリフなんですよ。1と2を聞いて汗びしょびしょになってまんねんと。ランナーのつもりでおりまんねんと。給水所来ましてん。そしたら喉カラカラの人待ってまんねん。こっちが給水してくださいということなんですよね。ものすごい走ったので給水しなきゃいけないんですよ。はい。ねぎらってほしいんです。女性は。はい。ごめんなさい。これなんでなのかなんですけどね。男性ね、ねぎらい下手なんですよ。はい。なんでかというと、男性というのはですね、非常にですね、先ほどのこう脳でいうとハンター的な脳を持ってますんで、空間を把握する能力が強いんですね。広い空間を認識するのは得意なんですよ。広い空間を認識するっていうのはですね、例えば地図が読みやすいとか、女性は地図の読めない、女と何とかのできない男とかありましたよね。空間把握能力は男性の方がね、長けてるんですよ。これ遠距離までできる。遠距離型のスタンドなんでね。はい。で、その上でですね、男性の脳みそのもう一つの特徴がですね、自分の体の一部に他のツールをインストールすることができる。ツールを自分の体と思って拡張することができるっていうんですよ。ちょっとよくわかんないですよね。例えば自動車にめちゃくちゃこだわるのって男性じゃないですか。あの車がいい、この車がいいっつって車に夢中になってる。バカじゃないのと。もう一緒じゃないと。もう子供乗せやすい車に、買ってくれたらいいから安全な安いやつ買えばいいからって言うんだけど、あれっちの方がいいかな、こっちの方がいいかなっていうのはなんでかというとね、機械である車を自分の一部だと思えるっていう能力があるんですよ。だから、この車選びっていうのは自分選びなんですよ。それで女性のファッションとも違うんですよ。ファッションでいっぱい着回しますよね。でも車って1個じゃないですか。その1個の車をですね、ものすごい真剣に選ぶのは、その車自体を自分の体と認識するんです。それが非常に端的に現れているのがロボットアニメですよね。ものすごく巨大なロボットに乗るアニメめちゃくちゃ多くないですか。私の言ってるエヴァンゲリオンもそうだし、ガンダムもそうだし、巨大なロボットに少年が乗りたいのは、巨大なロボットを自分の体だというふうにですね、拡張認識することができるからなんですね。これと同じようなのが時計でございます。時計、機械式の時計、もういくらもすごい高いやつとかすごい好きですよね。あれなんだか腕にその時計をつけることで、時計という機械を自分の体の一部だと認識することができるんですね。そしてその時計が効果であったり、頑丈であったり、物語を持ったりすることにとても喜びを感じることができるんです。ギターにこだわるとか。はい。バイクもそうですね。バイク、ギター、時計、そして自動車。これ全部ですね、拡張身体なんですよ。はい。その上でですね、自分の右腕の一部だってなった場合、ねぎらうというよりは、もう、スタッフ側に入るわけですよ。自分の身内だと思うんですよ。奥さんもそうなっちゃうわけですよ。奥さんは自分の体の一部と捉えてるんですよ。男性は。これね、ある意味いいことでもあるんですよ。だからこそ不可欠のもんだと思ってるんですよ。だから女性、奥さんがいなくなっ、奥さんに先立たれた男性ってバーンってダメージ食らいません？食らいますよね。あれはですね、自分の体の一部を失ってるからなんですよ。その代わり、彼女だった時みたいにチヤホヤしてくれないんじゃないって思いません？このギャップなんですよ。もうチヤホヤするまでもないだろう。君は僕の一部となったのだからというですね、そういう感覚の男性と、いつまでもチヤホヤしてくれなきゃいけないよという女性の間の大きな隔たり。女性はですね、逆に身体拡張機能は弱いんですよ。あくまでも物は物、私は私なんですね。なので、夫と自分を同じものだとは一切思ってない。その上でですね、不安が男性の4倍あるんですよ。同じじゃないのになんでねぎらってくれないの？ 4 倍の不安がやってくるんです。ね。だからねぎらわなきゃいけないけどねぎらってもらえないなんですね。なのでこれを男性側は強く脳みそに掘り込んでですね、高い頻度でねぎらっていただきたい。
はい、この高い頻度が大事です。ほぼ効果は3時間ぐらいなんじゃないかっていう説もあります。1回我々男性の感覚で言うとですね、3年に1回ねぎらえばいいんじゃないかなとかね、年に1回、誕生日にねぎらえばいいんじゃないかなとか、そういう感覚では全くありません。3時間に1回でした、正解は。プロテインぐらいの頻度でいかなきゃいけないんですよね。食事プロテインという増量中のですね、はい、プロテイン飲んでる人と同じぐらいの感覚でプロテインだと思って渡してください。必要不可欠のタンパク質、それが女性にとってはねぎらいのことです。ありがとうね、かわいいね、素敵だね、おかげさまです、助かってますっていうのを3時間おきに言う。呼吸がだんだん荒くなってきましたね。ミッションがちょっと我々の想像以上の負荷のメニューがね、ここで整理しましょう。女性の三大欲求、それは共感してほしい、察してほしい、ねぎらってほしいということだったんですね。いつ何時も共感してほしい、イエス以外は許されない。はい、こちらから指示は出さない。そちらの方で察するべし。はい。3時間おきにねぎらうべし。はい。ここはですね、世界で一番恐ろしいスパイ養成所だったんですよ。キングスマンかなって思いましたもんね。っていう。どんな指令が来ても常にイエス。Yes, sir! こちらからミッションの内容は伝えない。そちらで察しろ。Yes, sir! 3時間おきにねぎらう。Yes, sir! Impossible. しかしこの3つを成し遂げた者はこう呼ばれる。白馬の王子様である。少女たちはこの3条件を満たしてくれるというとんでもないヒーローを待ち望んでいるんです。この3原則は一体どのようにしてなされるのか、なされないときどんな危機が訪れるのか、それについての具体的な日常に落とし込んだ応用編にこれから参りたいと思います。何度蒸し返されても謝ろう。男性の皆さん、家はスイートホームではありません。家こそが取引先です。出張先でもあなたのことを忘れなかったよという愛の証が欲しかったんですよ。理不尽こそ愛。プログレス。人は何者にでもなれる。いつからでも。次はあなただ。